はい、皆さんこんにちは。本日はですね、反出生主義は決してネガティブな思想ではないという、そういうお話をしていきたいと思います。で、この反出生主義っていうのはネガティブじゃないよっていう話は、過去の動画でも、同じ話をした同じようなこのテーマで話したんですけども、まあ、その、そこのコメントに、その動画のコメントを、だいぶ前に見て、その内容を理解してくれた人がいたり、理解できない人がいたりとか、いった具合で、その100%の人が理解できてたわけではなかったので、コメント欄を見る限り、うーん、よりわかりやすく例を出して話してみようかな。そういう動画になります。で、その過去の動画では、反出生主義はネガティブではないぞと。で、反出生主義はただただ事実の話をしてるだけなのだから、その事実という反出生主義をネガティブだと捉える人の方が、実はネガティブだぞっていう、そういう、端的に言うとそういう話をしたんですけども、いわゆるこの自分のことをポジティブと思ってる人、ポジティブと信じたい人っていうのが、世の中には結構多いと思うんですよね。人間の中では。で、そういう人の方がどちらかというと、うーん、何か人間としての魅力があるっていう風な見られ方をしやすい社会ではあると思うんですよ。で、そういう風な人間に憧れるっていう人もたくさんいると思うんですけども、で、そういう人って、そういう自分はポジティブだって思ってる人って自分と反対のものを見ると、ネガティブだって思っちゃうんですよね、どうやら。これは僕の人生の経験上というか、反出生主義に対してネガティブだって思う人で、大体そういう人なのかなっていうふうに、何か観察していて思うところがあるんですけども、実際問題、こ実際見てみると、いわゆる反出生主義っていうのは、ネガティブで、現実、ポジティブがあるとすると、ここの現実の話をしているだけ、例えば、子供に死ぬことを押し付けちゃいけないとか、子供を産まない限りその子は苦しみを味わうことはないというか、この同意というものがすごく大切にされている、資本主義の世の中において、資本主義じゃなくてもそうかもしれないですけども、同意なしに命を作る、そして死ぬことを押し付ける、苦しみを押し付けるっていうのはどうなんだっていう、そういう問題を見て、あれ、子供って産めなくねって思う、その現実の話をしているだけなので、このポジティブ側だとポジティブ側に自分がいると信じちゃう人は、このポジティブから見て、この現実っていうのは、まさしく文字通りネガティブな方向なんですよ。だからその現実を見て、すごくネガティブだっていうふうに思っちゃうんですけども、これとりあえず分かりやすくこの直線上としてこのネガティブ現実ポジティブっていうのを簡単に表しているわけで、この直線上にこのネガティブ現実ポジティブを表すべきかっていうのは置いといて、僕はこれは分かりやすく説明するためにこの表現、この直線っていう数直線っていうのかな、この直線上のダイアグラムで説明してるんですけども、分かりやすく言うと、皆さん星空を見ると綺麗だなとか
思うと思うんですよ。なんか宇宙の神秘を感じたりだとか、何か恋人と一緒に星空を見るとロマンチックだなって思ったりとか、何かこうすごくエモーショナルなというかエモい感情に浸されると思うんですね。特に都会に住んでると、そう思う人多いと思うんですよ。だけどこれ皆さんこうもちろんですけど、昼の空だったり、まあ晴天晴れてる朝日、昼の空、もしくは雨が降ってるどんより曇ってる空を見上げて、星空を見た時と同じ感情にはならないですよね。何かこんなに星々がいっぱいあって、あの光る星の周りにはさらにこう惑星が回っていて、そういう惑星の数兆個、もう数えきれないほどある星の周りを回っている惑星の一つに自分がいてみたいな、こういう何とも言えない感情っていうものを昼の空だったり普通の朝日が出てる空を見上げてはそういう感情にはならないと思うんですよ。それはもちろん星空が出てないから星空が見えないからなんですけど、じゃあなぜ星空が見えないかっていうと、まあ太陽が出てるからですよね。で太陽が出てるから、でこの太陽っていうのはこの夜空を見上げる時の星の輝き1個の星よりも直径とかそういう規模で言うと多分ほとんど小さい恒星なんですけども、だけどその地球との距離が近いからその太陽の光によってこう見えるであろう星空っていうのがこの太陽の光がその空でこう乱反射することによってこう太陽の光でごまかされて明るくなって、見えなくなっていると。だからその星空っていうものが見えないがゆえに自分たちはこう昼の空もしくは朝の空、曇っている時の空、雨が降っている時の空を見て星空を見ている時と同じような感情にはならないわけですよ。だけどですよ、事実としては星空はそこにあるんですよ。でも人間は感知できないんですよ。なぜなら太陽がまあ朝だから昼だからっていうのが、理由なんですが、太陽が地球が太陽の方向を向いているから、自分がいる土地が国が太陽の方を向いているからっていう簡単な話なんですけども、でももしその太陽の光っていうものを一瞬パッて消すことができたら、そこには夜と同じ星空が存在するわけですね。で、この反出生主義がネガティブじゃない現実の話をしてるんだっていうのはこの話とすごく似ていて、こう人間としては知識は持っているわけですよ。夜見上げるような星空、1は地球が自転しているので変わるかもしれないけど、同じような星空が朝とか昼にも同じように存在していると。だけど太陽の光でそれがごまかされている。つまりは別に夜星空を見上げる時の何かすごく神秘的な感情を同じように朝の空を見て昼の空を見て曇っている時の空を見て感じても
いいはずなんですね。っていうか、そうあるべきなんですよ。だけど、人間、ほとんどの人間っていうのは、別にそんな感情は芽生えないわけですよ。ああ、いい天気だなとか、別の感情が芽生えるわけですよね、そこで。ポカポカしてて気持ちいいなとか、何か、こう、ちょっと外出かけてみようかなとか、そういう、決して、こう、星空を見上げた時と同じ感情では、朝の空、昼の空っていうものを見れないわけなんですよ。だけど、現実としてはそこに星空があるんです。それを太陽が邪魔しているだけであって。で、この、反出生主義は事実の話をしているだけであって、ネガティブなんかじゃないんだって、いうのと、にもつながってくるんですけども、いわゆるこの、自分のことをポジティブって思っている人が、反出生主義は実は現実の話をしているのに、ネガティブっていうふうに感じてしまうのと同じで、この、昼の空を、見上げたときに、こう、星空を見上げた時と同じような感情になる人がいたり、その感情を誰かに話す人がいたら、すごく何か場違いだし、何言ってんだお前っていう風に、思う人が大半だと思うんです。今そういう状況じゃないだろうと。だけど、これ何回も言いますけど、事実として星空はそこにあるんですよ。で、太陽が一瞬でも、こう、光を失えば、そこにパッて星空が現れるわけですね。つまり、事実として星空はそこにあるのだから、別に朝に、その夜空を見上げるときと同じ感情を抱いてもいいんだけども、この太陽が照っているせいで、ほとんどの人は視覚的にそれを認識できないし、この理屈としてでしか、こう、星空っていうものを認識できないし、どうしてもこの太陽っていう、朝の光、昼の光、太陽にこう、意識がいっちゃうわけですよね。で、この太陽っていうのが、いわゆる俗に言うこう、ポジティブなものだと思ってください。で、そのポジティブなものがこう、出てるときに、この、現実の話、でも星空ってそこにあるよねって言って、こう、星空を見上げた時と同じような感情を、だったり感想っていうのをこう、昼の空、を見上げた時、朝の空を見上げた時に思うと、ほとんどの人はその太陽に反した太陽が出ててこう見えない星の光のことなので、それに対してすごくこう反対のことを言っている。なぜこいつは朝なのに夜の星の空のことを思っているんだろう。そういう感情に、夜の、なんていうんですかね、朝思うべき感情じゃないっていう風な捉え方をされてしまうんですよね。だけど、事実、そこに星空は絶対あるわけですよ。これがその、その反出生主義をネガティブだって思ってしまう人と、反出生主義って別にネガティブじゃないよね。なんなら現実のことを言っているだけだよねっていう
人の違いで、多くの人はその自分が認識できる状況と逆のことを言っていると、ネガティブだと思ってしまうんですよね。短絡的に。だけど、実際は、この朝に夜空を思い浮かべる、夜空を見た時と同じ感情に浸る、朝に星空を感じるっていう、一見ポジティブという名のもとの太陽とは逆のものを思い浮かべているんだけど、実際は本当はそれは事実であり、確かに起こっている現象であるっていうのは、この太陽の光に隠されてみんな分かってないんです。それほど人間ってすごくポジティブな方向に、偏ってるし、ポジティブなものっていうのは、何かポジティブな方がなんか好かれやすいっていう、性質はあると思うんですけど、ね、できればポジティブになろう、ポジティブになろうっていう、そういう働きが、社会には、ちょっとした圧力としてあると思うんですね。でそのせいで、なんですか、そのポジティブの、このポジティブに行き過ぎたところに対して、事実を言うと、お前は何を言っているんだ、何をネガティブなことを言っているんだっていうふうに言われてしまう。だから、この例で言うと、朝に夜空の星を感じても、すごくそれは別に普通なことであり、事実の現象としてはそこに、太陽さえなければその夜空は見えるわけですよね。夜空の夜のような空、星空は見えるわけですよ。だけど太陽で見えない。太陽で見えないけど、だけど星空はそこにあるよねっていうのは、感じるし、主張してもいいし、その主張は妥当なわけですよ。だけど、その、ポジティブにとらわれすぎている人は、その、太陽しか見えないし、太陽によってその、上空で光が乱反射されてて、星空の光っていうのは人間は検知できないですから、検知というか感知できないですから、朝なのに夜のことを考えてるネガティブな、なんかネガティブなやつ、自分とは反対のやつっていう風に、思ってしまう。こいわゆるそのポジティブという太陽の乱反射によって事実を見えない人が、この世界に多すぎるんじゃないかなって、そういうふうに思って、この動画、反出生主義っていうのはネガティブな思想ではないよっていう、そういうそういうテーマにしたこの動画を撮りました。事実、ポジティブの反対はネガティブな場合もあるかもしれないけど、事実の場合も、この例から見てもそうなんですけど、あるんですよね。で、この事実の、さっきはネガティブ、現実、ポジティブっていう線状のダイアグラム、表というか表し方で動画の冒頭は話しましたけど、ポジティブネガティブがあるとするならば、その両方のベースに事実というものがある。でその反出所主義ってどちらかというとその事実の土台の方なんですよね。でだけど多くの人っていうのはそこまで深い思考
はしないわけですよ。朝に星空を思い浮かべないわけですよ。事実そこにあるのに。だからこう、物事を二項対立、二項の対立、二極化して見てしまう。ポジティブかネガティブか。で、そのポジティブに反してるなら、二極化しかできない人の頭の中ではポジティブに反してる、ポジティブな自分に反してるのであれば、それはネガティブなんだっていうふうに決めつけてしまいがち。で、昼だったり朝の空を見て星空を思い浮かべるやつは、こう、現状に反したことをしている、現状とは反対のことをしている人っていうふうに思ってしまうんですけど、実際はそこに星空はあるし、事実としてこう、人には見えないポジティブだったりこうネガティブっていうラベルの下に、普段見えないところにあるベースとなっているその事実っていうものがあって、その事実っていうものをこう二極化しただけのこのロジックだと、ポジティブの反対のものなんだからネガティブってなってしまうんだけども、この事実というもう第三極の分野がありますよ、ポジションがありますよってなると、こう一概にポジティブの反対のものがネガティブとは言えないっていうふうに、気づけるし、反出所主義っていうのはどちらかというと、どちらかというとというか、事実、この事実の、現実のこう観測結果の話をしているものっていうことが理解できると思います。で、こう、例に出したこの朝に星空を思い浮かべる人っていうのも、この太陽が照ってる朝とか昼と太陽が照ってない夜っていうこの二極化だけをしてみると、すごく朝に星空を思い浮かべる人、星空を見た時に、思い描くような感情を朝の空にも感じる人っていうのは、こう二極化した状態、朝か昼っていうのと、夜っていうのの二極化した状態だと、この朝の空に星空を思い浮かべる人は、すごく変な人だし、この朝のっていう立場から見ると、この反対側の、この人夜が好きなんだな、みたいな風に思えるかもしれないんですけども、こう、朝昼の、こう、地球が自転してるからこう朝昼があるわけじゃないですか。で、その自転の周りの現実、この宇宙っていうものを見たときに、より視野が広がって、こう朝とか昼ではない、二極化してない現状がその地球の外に出るとあるわけですよ。でそういった、事実というものを認識できるようになり始めると、こう朝にこう夜の星空を思い浮かべる人っていうものを見たとき、そういう人がいて、その人に出会ったときに、こいつはなんか夜が好きな人なんだなっていう風な感じではなくて、どちらかというと、知識としてそういう天体の知識があり、で、そういう太陽が出てるっていうこう状況に惑わされない人でもあり、そういう奥深いその現象っていうものをこう観測して
考えて観測して、こう、見れてる人なんだなっていうふうに思えると思うんですよね。で、事実、結局、何かを議論する上で大事なことって人がポジティブかネガティブかって思うことよりも事実どうなんだっていう話だと思うんですよ。現実問題どうなんだとか。そういうふうなその現実の話、事実の話を、できる人が、本来増えるべきだし、ポジティブの、今まで人類がこのポジティブの反対だからこいつはネガティブだって思ってきたものの中に、実はネガティブではなくて事実、ただの事実でしたっていうものは多分いっぱいあると思うんですよ。これはただのポジティブ、ネガティブなだけではなくて、例えば、何か、法律に反するだったりとか、神の教えに背いてるとか、そういう何かの指摘、何かの理論をそういうふうに、自分らとは逆の立場だって言って遠ざけたり迫害したり、そのコミュニティの言うことは一切聞かないみたいなことは今までの地主でたくさんあったはずなんですよ。だけど、実はそれはもしかしたらもう自分が思い描いた反対っていうこの二極化の自分の反対のところにいたのではなくて、実はその人たちはただの事実の話をしているっていう場合が、結構あって、数百年後とかに、例えば地球は丸かったですとか、宇宙の中心ではありませんでした、地球は太陽の周り回ってますだったりとか、そういう今までの常識が覆る、てへぺろごめんなさいみたいなことが結構あるわけですよね。医者とかも昔はこの体の臓器の中に、臓器というか人体の中には5種類か確か4種類ぐらいの液体があって、その液体のこのバランスが、液体の巡るバランスが悪くなると、何か体調が悪くなるから、その多く流れているところの血管を切って、出血させて、止血するっていうことで、健康を保とうみたいな、そういうとんでも論とかもあったわけですよ。中世だったり近現代に入るまではね。そういう実は自分の反対だと思ってたことに対してことがただの現実の問題であり、数百年後とかにの人間から見たら事実の話だよね、迫害すべきじゃなかったよね、そういう、ことになるっていう歴史を我々は繰り返してるんで、だからこそ反出生主義とかの話もそうですけど、自分の反対だからネガティブな思想だとかネガティブなことなんだっていうふうに片付けるのではなくて、一旦でもこれをネガティブと捉えてしまう人はもうそこまでな気もするんですけども、だけどもしできるなら一回現象、事実だけを切り取って、ポジティブネガティブとかなしにして現象、事実だけを切り取って
こう何か結論に導いていくっていうことをもっと人間はするべきなんじゃないかなっていうふうに思ってこの動画を撮りました。はい。まあそれのいい例が反出生主義だとは思うんですけど、まあ難しいですよね。自分の反対のものを受け入れるっていうものは。まあそうですね。自分の期待に沿ったもの以外のものは受け入れたくないのがまあ人間っていうものだろうし、まあ僕はどちらかというと、まあ例えば何かの作品、映画とか小説だったりとか、まあ漫画、アニメがあって、それがなんかバッドエンドだろうが、まあハッピーエンドだろうが、自分が思い描いた通りにならなかろうが、まあそれはそれとして受け入れれるたちなんですけど、だけどなんか聞く話によると過去にはこうアニメの人気キャラクターがこう死んでしまって、そしたらこう死んでしまうというか、なんか次回予告で死ぬっていう、次回予告が流れて、でそれに対してその作者に対してそのすごく過激なファンがそのキャラを殺すなって言ってこう脅迫したり、まあ、手紙、その時期その時代なんか手紙とかが普通だったみたいで、その手紙の中になんかカミソリとかを入れてそう脅迫するみたいなことがあったりしたみたいな話を聞いたことあるんですけども、まあそういう面を見ても人間っていうのは自分の受け入れたくないもの、事実、結果、自分がコントロールできない事実っていうものをに対して拒絶反応を示してしまう、受け入れたくなくて、なんかそれを何か新しい形で、例えばネガティブっていうラベリングをして遠ざけてしまうっていうことが多分にあると思うんで、まあ僕はまあ反出生主義者なので子供は残さないし、まあこの先人類がどうなろうが別に好きにしてくれっていう感じではあるんですけど、より良い人類を築きたいのであれば、より良い、より賢い人類っていうものの文明、文化っていうものを築きたいのであれば、そういうことをできる人間、自分の受け入れたくないものを事実として認識して、それをもとに何かの答えを導き出せる人間っていうものが、人が増えれば増えるほど、まあ未来の人間にとってはいいことだと思うんで、なぜその出生主義というこう、まあ、反出生主義に反する出生主義、反出生主義とある種、まあ、言葉上ではですけど反対の方向にある子供を作るっていう選択をしたもしくはそれを良しとする人たちがそういうことをしないのか、そういう未来の人類に対して良くなる習慣、良い文化を築けるであろう、そういう行動っていうものをしないのかっていうのはすごく疑問ですね。はい。ただ結局はこう、口ではこう未来のため、子孫のためって言ってるけど、そういうことをしない限り、できない限り、自分の嫌なものを事実としてちゃんと組み込んで、何かを導き出すっていうことができない限りは、それはただ、何かこう、未来のためとは言ってるけど、ただ単に、結局は自分の欲を満たしたいがためにの出生主義でしょっていうふうになってしまうんで、ぜひとも、そういう反出生主義をネガティブだって言っている人たちは、一旦こういうの事実、自分が否定しているもの、自分が否定したいものを事実というところに一度落とし込んで何かを考えるっていう習慣をつけていただきたいの、そういうふうに思いました。はい、本日の動画は以上になります。最後までご視聴いただきありがとうございました。